はい、おはようございます。トラベラーりょうちゃんです。今日はですね、青森県の十和田湖に来ておりまして、十和田湖の根の口というところから始まります奥入瀬渓流のハイキングに行きます。十和田湖の河口、この根の口からバーッと行って、まあ、行けるとこまで行こうと思うんですけれども、全長はですね、こちらの焼山まで14キロみたいですね。ということで奥入瀬渓流ですね、天然記念物になっておりますけれども、どんな渓流が見られるんでしょうか。では行ってきたいと思います。行ってきます。ハイキングコース、整備された道になっていて、で道路もこんな感じで歩きます。なのでちょっと車にですね、交通量が多い日、注意が必要となります。こんな感じでたまに車が来るので注意が必要ですね。はい、というわけでここですね、銚子大滝に来ましたけれども、ここはすごいですね、水量が半端ないです。で、水しぶきもですね、ブワーブワーっときますね。勢いが凄ましいです。Thank you.
雲井の滝に来ました。ではもうちょっと近づいてみたいと思います。滝の方に向かってきましたけれども、これ半端ないですね。めちゃくちゃ水量がやばいです。これやばいですね。これで滝行したら首の骨が折れそうですね。これはやばいです。はい、ということで今ですね、この根の口からバーッとバーッといろんな滝見てきて、で3時間今日ですね、3時間今日経って、このですね雲井の滝まで来ました。で名前的にかっこいいアシュラの流れ、もうどういう流れか全く想像できないんですけど、なんかアシュラ像っていうのはなんかこういうこんな形のやつだと思うんですけど、こんな流れなんですかね、ちょっとよくわかんないんですけど、名前的にかっこいいのでこれ見てこの石毛止まり行ってバスで引き返そうかなと思ってます。この辺り、この辺りがアシュラ、アシュラの流れですね。アシュラ像のおそらくこういう手のくの字とかそういうのを表してると思うんですけど、ここも圧巻ですね。はい、というわけで石毛戸ですね、石毛戸の休憩所まで来ました。なんで根の子から9キロぐらいですかね、9キロぐらい歩いてきました。3時間ちょいぐらいで来ましたね。で、焼山最終的なゴールまであと、5キロぐらいあるんですけど、ちょっとですね結構疲れちゃったので、もうね早めに切り上げて、バスで根の口まで戻って温泉に行きたいと思います。はい、というわけで奥入瀬砂利ソフトという変わったものがありましたので食べてみたいと思います。チョコレートとカカオの粉ですかね、パウダーみたいなのがかかってます。食べていきます。あ、サクサクでうまいですね。ソフトクリームが濃厚で、このカカオパウダーが結構ビターでめちゃくちゃいい味を引き出してます。うまいです。津田温泉ですね、津田温泉旅館さんの温泉入ってきたんですけれども、まあ、入った時にですねこう体に染み渡るというか、めちゃくちゃ紅葉があるような感じ、これ最高でしたね。もうほかほかがずっと続いております。トラベラー涼ちゃん津田温泉大満足です。